10年以上前の東京オリンピックからの、あの日本の公共事業がコンクリートアスファルト使うようになって、その影響が今どんどんしわ寄せが出てきていて、でもコンクリートアスファルトが悪いわけではなくて、機能が備わってないんです。空気や水を程よく通して、程よく保って、耐圧機能があって、泥こししてくれるっていう石垣のような機能が備わってないので、不具合が起こるのは当然だけど、そうやって海と山をつなぐこの血脈をちゃんと本来の姿に循環してあげる。そしたらもう一気に草も木も周りの環境も建物も息を吹き返して、本当にもう一気に変わる。その脈をいかにつなげるか、つなげれないか、いかかっていく。いかに作業するより、ここの脈を本当みんなで大事に大切につないであげれば、このお山の周りの空気や水を全部引っ張ってくれるから、どんどん勝手に息づいていく、うんうん、それぐらいね大事だよね、この手入れ、うん、水路も。かつての日本人は朝飯前の5分10分で家の前の水路をちょこちょこって手入れしてた。そうやってやりながらどんどん水路を育てていって、川を育てて育んでいくと、あの自立して自分たちで生きていけるようになる。それまで自分たちが手をかけてあげないといけない。まあ、なんで本当、人の体も地球も同じだよって、地球も生き物だよ、ちゃんと脈打って血管が走ってて鼓動してるんだよ。でそれはいろんな、もっと言ったら宇宙といろんな星とも連動してるし、そういうイメージを持って作業をやっていくと、なんかこう作業を手が入れやすいというか、なんか曖昧模糊のまんまこう泥をさらっていくよりも、そういう全体的なイメージを自分の中で持って、深呼吸して五感で感じながらやっていくと、作業がしやすくなるし、的を外さなくなるっていうようなイメージをちょっと持っていただいて、昨日の続き行ってみましょうか。はい、よし。でまず朝一にカオル君にあそこの砂防ダムオーハンマーで、うんうんうん、叩いてちょっと、まあ、やりよくは、うん、とりあえず一回来てもらって、降ります。